面白いですか。短い時間ですけど、栗山君中心に今日は頑張りたいと思います。よろしくお願いします。やっていきましょう。じゃあ中心となる栗山さんご挨拶を。栗山渡です。よろしくお願いします。はい、もう一丁、もう一丁、もう一丁。いいね、いいね、気持ちいい、気持ちいい。ありがとうございます。ありがとうございます。では、ナンリさん。はい、リアン役のナンリミキです。今日は、ありがとうございます。今日は遅い時間なのに、たくさん来てくださってすごく嬉しいです。楽しんでいってください。ありがとうございます。では、井上さん。井上正弘です。OK。なんか隣から太い声が聞こえましたけれども、今日は一挙上映ということで、楽しんでいてください。よろしくお願いします。ありがとうございます。松之井さんお願いします。はい、アミリ役の松之井みやびです。ありがとうございます。毎日最近暑いですけれども、今日このイベントに参加されるということは、皆さん本当に暑い方だと思うので、皆さんと楽しく暑い夜を過ごせていけたら、楽しく暑い夜をですね。ああ、そういうことね。エロい意味じゃないから。え、それでもいいですけどね。まあ時間帯的にはね、まあいいか。飲んでる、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 飲んでる。ちょっと若干お酒が入ってるかもしれないんですけれども、皆さんと楽しい時間を過ごしたらいいなと思います。よろしくお願いします。見てくれます。だって A パートからさ、ずっとアクションじゃん。びっくりしましたよ、撮影。ガロの撮影が大変だっていうのを噂で聞いてたんですけれども、死ぬと思いましたね。いや、生きてるじゃん。いや、生きててよかったです本当に。イントレの上でもう本当に高いところで、足元もグラグラで、こんなところでアクションできるのかってくらいのところで命綱なしで、栗山君と一緒にアクションをし、パッて下見たら、やっぱセーフティーのためにマットが引いてあるんですけど、そこのマットの位置に落ちないともう助からないぞぐらいな。そう、四方に落ちるとこあるからね。こうイントレなんでね、左右後ろは落ちたらもう、そうだね、危険だよね。危険だね。ここだけしか落ちちゃダメみたいな、あったけど、でも本当にでもアクションが、俺たちちょっと半切れで、アクション監督に半切れでやった。2人がね、できちゃうからですよね。やってやるよ、2人ができちゃう、やってやるよみたいな感じ見てて、これスタントマンがやることだよねって思ってたよね。でもできちゃうからやらされちゃうよね。すごいいい経験をさせていただいたなっていうので、まあ頑張ったよね、本当ね。頑張りましたね。まあその一言で限りますね。危ないなと思ってたけど、僕やっぱガロ7話のアクションが撮影の最初の頃だったんですよ。そうだよね。はい。僕ガロの現場クランクアップまでに死ぬんじゃないかなと思って。女子部はどうだったの？女子部の。女子部はどうでした？いや、私はやっぱミキちゃんにブスって言えないですよね、普通は。いやいやいや、足りないよ。いやでも本当にあの時まだ本当出会って間もない頃で、そこまで仲良く、私本当にブスって言えなくて言ったんですけど、なんか本当に思ってないから、そしたらミキちゃんに、いや本当に思ってない風に言ってるみたいな、気持ちが足りないって怒られました。でもかなり頑張ったんですけど、もっと強く言ってほしかったね。いや言えないですよね、こんな。まあジンガの役作りで一番難しかったのは強い役じゃないですか。強い役でアクションとかめちゃめちゃ大変なのつけられるんですよ。でもジンガは涼しい顔してやんなきゃいけないじゃないですか。もうそのギャップがもう大変で大変で、いやでも顔作るのが大変みたいな。実際クールな表情でやってらっしゃったじゃないですか。いや顔必死に作ってますよ、もう。え、そうなんですか。もう本当にバシバシやりながら、もうなんか本当はもうぜいぜいハハしてるんですけど、その間に2人でムーディーなシーンも撮らなくちゃいけないんだよね。けどね、そういうところで注目してほしいの、俺1話の、はい、俺お財布を取ってこう投げてってやつあるじゃないですか。あれ編集で俺が悪者になってんの。本当は、あれね、
あの安倍監督なんだけど、うん、あのお財布持ってる人が、うん、お財布持ってる人がスリなの、うん、設定があるんだよね、スリなの、うん、でスリであのクリーニング屋さんの山岸監督のケツポケットからこうシュッて取ったのをこう僕が見たと、龍河、うん、が、うん、あいつ悪者だと、うん、それを利用してやれっつって財布取って山岸監督に返して、うん、みんなを助けてるわけよあれ、うん、だから俺ただ単に財布取って投げてたわけじゃないのよ、助けた。そう本当にあのそこもちゃんと龍河だ。そうそうそう、ね。ちょっと編集でちょっとねなんかあいつなんかテンポがね悪くなってて、あれトミーがすぐにやりだしたんだけど、ちょっとドリフのコントみたいな感じでちょっとこれ1話どうかなと思って。けちょっとなんか僕的には違和感覚えて、なんか俺ちょっと悪いやつみたいな。そこが1話の見どころってことで。そう深く見てそうそうね。ああね。もう一回見るの裏話というかね。裏話ねやっぱりね。うんじゃあ僕はあのずっとジンガのポーズでずっとこう左手にこうポケット入れてるんですけど、うん、あれなんで左手に入れてるかっていうと、うん、右のポケットがなんか縫われててそういうことだったんですか何その単純な縫われててなんか入んなくて入んない、もちろんこっちでいいかなみたいないいねなんかいいこれ保ってるじゃん、入れたんじゃないのかお前、はい、意外な、なんでですかね、なんかあります、え、ちょっと急に、なんだろう、なんだろう、ミキちゃんなんかあったっけ、え、ミキちゃんなんかあった、何か、うん、小ネタ、小ネタそうだな、なんかそうね、あ、じゃあ9話だ、大悟、はい、横山監督会ね、そう、その日ですよ、その日私に事件が起こったのは、お、何が起きた、いやもう本当に普段アクションとかってあの危険と隣り合わせなんでね、うん、気をつけてはいるんですけど、うん、やっぱり無理をしすぎるとちょ怪我をしてしまって、うん、その時が結構一番大怪我だったよね、そうだ、膝ありましたね、膝、肘、手のひら、一緒に走ってたら後ろでゴソゴソって音がして後ろ振り向いたらリアンがこうやって違う、だってあれは無理があるの、あんな砂利の坂道をこの人の俊足を合わせて走れっていう無理な難題を横山監督からされて、まあ私も頑張ろうと思って、ちょっと久しぶりの横山監督に撮ってもらえるから頑張ろう、かっこいいとこ見せようと思ったら、もうクリちゃんが振り向いた瞬間にはもうズル向けになってました、あららら、けど泣かなかったね、いい子だったね我慢した、なおみちゃんだったら泣くかなと思ったけど我慢したね、頑張った、いい子だったお姉、ね、入ってきた、どうした栗山、え、三丁目だから大丈夫でしょ、婚活でかやり始めてなんかキャラおかしくなった婚活中なの今、婚活中、いや俺トークショーとかだといつもこんな感じよ、アクションがめちゃくちゃできない、苦手なんですよ、で僕初めて笑うとこです、アクション練習で、はい、アクション練習で前転、三半規管が弱い、三半規管が敏感すぎるんだよね、はい、あのそう鈍感なのかと思ってその三半規管専門の病院にまで行ったんですよ、アクション練習中に、そしたら穴、なんか耳の穴の中に注射を入れられて三半規管の中にこう水を入れると普通の人は気持ち悪いってなるらしいんですけど、私ぐるぐるぐるって回っちゃってなんかほんと4時間ぐらい病院で動けなくなって、であなたは敏感すぎるのでこの仕事を辞めるしかありませんそんなことまでいいネタ持ってんじゃん何それ、ね、そうだったんです、回るのができないんだよね、前転が、前転がね、はい、ちょっと今回一番今までのガロとちょっと違う構成をして、違うこのあガロってこういう風になってこういう風になるよなっていうのをちょっと一回疑った構造のものを作りたかったんですよね、で後半戦はですね、来週かな、来週だっけ、今週か、今週あのあれだ、作戦会議の会だよね、はい、で今週は1回はですね、あの先週総集編やって、今週はちょっと、アクションがないです、作戦会議の話なんですよ、でそこをちょっと我慢してもらうと、もう来週からはですね多分最終回まで一気にいきますんで、多分こういう後半戦は今までなかったと思うんで、ちょっとこう楽しみにしてもらえるといいかなと、今とは言いつつも最終回まだできてないっていうのがまだできてないっていう、アフレコしてる、はい、最後にですね、これから朝までご覧いただくファンの皆様にもう一言ずつメッセージをいただきたく思います、では町之井さんからお願いします、
はい、皆さんこれから朝まで、ね、ガローの世界を味わうということで本当に ありがとうございます。監督もさっきおっしゃってたと思うんですけど、後半戦に向けての前半戦、お話の基盤がしっかり分かるので、皆様大画面で堪能して、さらに後半のオンエアを楽しみにできるように楽しんで帰っていってください。本当に今日はありがとうございました。ありがとうございます。井上さんお願いします。皆さん今日はありがとうございました。僕ら、登壇しているのはキャスト陣とあと雨宮監督だけなんですけれども、このガロを作るにあたってとても多くのスタッフさんたちが、とても情熱を込めて、情熱と時間とお金をかけて、作っている、日本でもかなりすごい一番時間かけてるドラマなんじゃないかなというふうに思うので、今日大画面で堪能していただき、後半戦もお楽しみください。ありがとうございました。ありがとうございます。では前田さんお願いします。はい、今日は本当に遅くから朝まで本当にありがとうございます。ガロはやっぱりこういう大画面とかスクリーンとかで見た方が絶対に楽しめるドラマだと思ってたので、こういう機会があってすごく嬉しいです。でそして今日オール上映見終わって、またこの後半戦ですか、後半戦のドラマも本当にもう先ほど雨宮監督が言ってくださったみたいにものすごい展開になってますので、期待を裏切らないそれ以上だと思います。ぜひ楽しみにしてください。ありがとうございます。では栗山さんお願いします。今日こういうイベントに、参加させていただいて、こうやってファンの方とこうやって対するとやっぱり嬉しい気持ちになるので、俺たちもこれからもっともっと頑張っていかなきゃいけないなっていう気持ちにさせてくれる皆さんなので、この大画面でその俺たちの感情をこうバシバシとね、こう画面から出してるんでね、出してるんで、そうですね、うん、はい、出してるんで皆さんキャッチしてください。チェキマンってなんかやってる。じゃあ最後にミスイラスとかさ、ゴーグルみたいなあれはあれ得点でつけようか。あ、いいですね。いいですね。いいですね。あれはどういう実況でそれをかけたんですか。俺真面目に今話しかけてんだからやめて。あ、そうですね。全然閉めらんないね。あ、いいよ、閉めて。はい。本当に今日は皆さんありがとうございました。ありがとうございます。では最後に雨宮監督お願いします。はい、本当ありがとうございます。いつも言ってることなんですけども、また同じことなんですけども、こうやってきてくださる皆さんがいて、成立しているコンテンツです。今日、これでほぼほぼもう満員になったのがすごい奇跡のような、ことですごく嬉しいです。ただここがお客さんが来たっていうのがものすごい後で聞いてくるんで、これからもガルの応援をよろしくお願いします。今日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。以上をもちましてトークイベント終了とさせていただきます。皆さん楽しいお話をどうもありがとうございました。どうぞ。